こんにちは、市役所です。まず前半は五箇所近藤町にやってきました。さあ今年も五箇所地区で東近江市の秋を代表するイベント、ブラッド五箇所街歩きが開催されます。このイベントについて東近江市レインボー大使の小林真也さんと栗田壮子さん、近江商人屋敷の橋さんに紹介していただきます。皆さん素敵な入れ立ちでよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さて早速なんですが、ブラッド五箇所街歩きはいつ開催されるんでしょうか。今年は9月29日日曜日にここ五箇所近藤町の安泊寺番場をメイン会場として開催します。この催しはどんな内容なんでしょうか。はい、ぶらり街角美術館、博物館をはじめ様々なステージイベントを行う五箇所新近江商人塾や日本遺産に認定された街並みを練り歩く時代絵巻行列などたくさんのイベントが行われます。なるほど。それではまずはぶらり街角美術館博物館について詳しい内容を教えてください。五箇所地区に残る近江商人の本宅や神社仏閣など23箇所で普段非公開の家宝や絵画、また陶芸書など魅力ある作家のアート作品をご覧いただけます。白壁と船井田塀の蔵や屋敷が立ち並ぶ歴史的な美しい街並みが文字通り美術館、博物館になるイベントです。心弾む街並みでアートに満たされる一日をゆっくりお楽しみください。今年のぶらり街角美術館博物館のテーマは令和新たな一歩、おかげさまで四半世紀、時代を経て受け継がれる美豊かさ、ノスタルジー、新時代に生きるアートを共に創造する日です。今年も歴史豊かな街並みでここを訪れた人と、この地域の人、あるいは展示していただいた作家さんなど様々な人々が出会い、ご縁が響き合うイベントになればと思います。はい、とても素敵な内容で当日が待ち遠しいですよね。さあでは続いて五箇所新近江商人塾、こちらはどのような内容なんでしょうか。はい、メイン会場のステージ上では太鼓や琴の生演奏が披露されます。はい、今年の短海書道文化専門学校による書道パフォーマンスではなんとバイオリンとコラボしてイベントを盛り上げます。そして午後からは近江商人が活躍した明治大正時代に思いを馳せながら、さまざまな衣装を身につけた参加者が練り歩く近江商人時代絵巻行列が行われます。ステージ上だけでなく会場全体が盛り上がりそうな企画が盛りだくさんということですよね。さあそして今年は何か新しい取り組みがあるとお伺いしたんですが。はい、近江商人屋敷藤井彦四郎邸にて麻を利用したドレスをまとい記念撮影会を開催します。はい、将来的には結婚式という記念の日を伝統ある近江商人屋敷のお庭を背景に、世界に一つだけの家訓を参列者の前で誓う人前式をこのブラッド五箇所街歩きで執り行いたいと考えています。近江商人屋敷のお庭を眺めながら特別な日を過ごすことができるって本当に素敵ですよね。さあではその他には何か催しはあるんでしょうか。はい、メイン会場周辺や展示施設でも模擬店や特産品の販売、キッチンカーなどのおもてなしコーナーがあり、心だけでなくお腹も満たされること間違いなしです。詳しくは東近江市観光協会のホームページをご覧ください。では最後に会場までのアクセス方法をお願いします。 JR でお越しの人は JR 野戸川駅から路線バス近江鉄道八日市駅行きで約10分、近江鉄道でお越しの人は近江鉄道八日市駅から路線バス JR 野戸川駅行きで約15分、いずれもプラザ三方吉前で下車してください。近江鉄道五箇所駅からは徒歩約30分です。お車でお越しの人は会場周辺の無料駐車場をご利用ください。魅力あふれるイベントが盛りだくさんのブラッド五箇所街歩きにぜひお越しください。皆さんのご来場をお待ちしています。